はい、皆さんこんにちは。ワンダリングルフィッシュです。今回は信長の野望創造戦国志伝の続きをプレイしていきましょうということで、前回ついに武田家を滅ぼして、武田の丘陵とその家臣団を併合したんですが、今回はその続きになりますね。で、今川を潰すための、絶対的な方針としては、まず九州の大友と結んで、大友に九州から攻め上ってもらう。これが一つですね。もう一つは関東の北条、これと結んで今川を駆逐していく。で、そのためにはですね、北側にいる南部家、これを完全に併合してですね、北側にいる戦力をすべて今川にぶつけるための準備に今回は当てていきたいなというふうに思っています。じゃあ何をするかというと、簡単でで、もうとにかく南部を食って食って食いまくるというところになります。では早速プレイの始めていきましょう。で、まずはですね、大友家に対してコインを申し入れましょう。ちなみに、なんか可愛い子がいるかというと、あやちゃんか。あやちゃんに、じゃあ、うちの18歳の息子を嫁がせましょう。姉さん女房ですけどね。で、他はというと、従属をさせましょうか。もう他はないですかね。婚姻できるところもないでしょうと。さあ、ではこれでターンを進めていきますが、その前にどれくらいの戦力が整っているかっていうのをちょっと確認しておきましょうか。6000、鶴岡城とかこの辺りも一気に攻め倒したいところではあるけどな。小泉城はかなりの戦力が入ってますね。1万6000兵数。じゃあ9月に入って、兵糧が入ってきたら一気に攻勢を仕掛けていきましょう。じゃあ9月までは、割とのんびりというか、兵糧が入ってくるまでの間しっかりと様子を見ていきましょう。で、高坂が、鶴岡城に向かって出陣してるので、これは一旦止めおきましょう。平林城で。そしたら少し予定より早いですが、軍勢を動かしていきましょうか。同時に進行していった方が絶対いいので。勝頼も出しましょう。これね、1体ずつ動かさないと結局途中で帰っていくんですよね、兵が。他のシナリオでも何度かそのし、そういうね、変なシーンをお届けしてきたことがあったと思うんですけど、勝手にね、帰り出すんですよね、彼らは。なので、こうやって1体ずつ出していってあげなきゃいけないっていうね、手間はあるんですけど、帰られるとたまったもんじゃないので、ここはしょうがないですね。できればね、もう、せーの、ドーンみたいな感じでやりたいんですけど、それがね、ちょっと効かないんですよね。お、剣心だ。剣心も出てもらいましょう。もうここは一気に南部を平らげる。そういうつもりで兵を根こそぎ出していきましょう。もう敵となる戦力というか敵がいないので、それは十分にできるかなと思うんですよね。
これが今川とか北条と敵対関係にある状態だと、そうそうはうまくいかないというか、ある程度国境境に関しては少なくとも兵を残しておかないと、攻められた時に対抗ができなくなるというのがあるんですけど、まあ、今回に限って言うとそういう心配は一切必要ないので、持てる戦力全部動員して一気に叩きましょう。で、こういうところもね、もうその、なんていうのかな、こっちの思い通りに動いてくれると、一個ずつ部隊を派遣しなくて済むんで楽なんですけどね。いかんせん彼らは、出陣するの嫌だ、帰ろうみたいな感じで帰っちゃうんでね、困るんですよね。数マスも出しましょう。まずはこんなところかな。で、改めて出陣で、そうだな、横手城あたりに兵を出していきましょう。さあ、これでどうなる？かなりの大部隊を動かしてるんで、まあやっぱり信長の部隊が帰っていったな。まあ予定通りと言うべきかな。まあ引きずり出しましょう、手動で。まあ、貴重な戦力なんで、この辺りは多少面倒ではあってもしっかり手動で出していきましょう。まあ、信長とかも気違いの強さになってますからね、今。信忠も能力が高いな、統率力とか90超えてきてますね。で、藤高も健在だな、1万7500の軍勢。この辺りもかなり心強いですよね。さあ、これでほぼほぼできたかな。さあ、じゃあこれで実際に采配を振るっていきましょう。北条との同盟はもちろん継続します。出陣するぞ。出陣します。出陣します。ここは貴様らの地獄よ。で、マムロ城で合ってるのかな、読み方は。マムロ城を落としたら今度は横手城へと進んでいきましょう。まあ、来るべき今川との決戦まではひたすら南部を侵食するっていうね。で、鶴岡城もこのまま行けば落ちそうですね。よし、鶴岡城を落としたな。で、天道城に向けて敵が出陣してきたと言ってますけど、はっきり言って敵にその力はないでしょう。天道城を落とすだけの力は。ともなれば、湊城まで一気に軍を進めましょうか。まあ、ちょっと気になるといえば兵糧ぐらいですからね。兵糧不足に陥らないかっていうのがちょっと心配かなというぐらいで、その他はもう怖いもんなし。山形城に向けて出陣か。
ババノブハルも出しましょう。おっと、ババノブハルはうまくいかないか。ちょ、こっちはどうだ。お任せください。まあこちらはもうほぼほぼ全部の兵力を出してますからね。兵糧不足がちょっと心配になってきてる。部隊がいくつか出てきてるか。そうなると一旦戻してあげた方がいいかな。真室城に一旦兵を戻しましょう。15日とかになってると危ないので。かしこまりました。かしこまりました。横手城攻めの部隊の兵糧が少し心配な状態になってますね。我が方の城包囲されました。出るぞ。ここは貴様らの地獄。真室城がちょっと持たないかな。持たないね。敵に城を奪われました。我が領内に敵が迫っております。思ったより南部の攻略に手間取りそうですね。この雪も降ってきたし。そうなるとやっぱり兵糧だな。兵糧が兵糧が心配かな。兵糧が補給されてくれれば全く問題ないかなとは思うんですけどね。承知いたしました。太平洋側の方がなんか順調に城を奪っていけそうで、日本海側の方が手こずりそうな感じかな。この感じだと兵糧はみんなあるかな。大丈夫だね。そしたらこの南部信長の部隊1万が徘徊してるのが邪魔くさいので、これを叩きましょう。で、あとは一部の戦力に関しては鶴岡を経由して、港城に攻め上りを行わせますか。信長も一度鶴岡に入って、鶴岡から港城に入りましょう。鶴岡で一度兵の補充、兵というかまあ兵糧の補充ですね。やるとするか。兵糧がやっぱりちょっと不足してるな。包囲しろ。この戦、我らの勝ちだ。敵将を捕らえたり。兵糧不足をどう乗り切るかですね。金もないし兵糧もないってなると乗り切りようもないんじゃないかという話だけど、花巻城までは取っておきたいな。まあ、せっかくここまで大出兵してるんで、まあ、できるだけ抑えておきたい。
敵を追い詰めよ。囲むのです。兵糧が心もとない人たちが出てきてるね。また加勢します。1日とかになってるな。ちょっと帰らせなきゃいけない部隊が。ヨシテルとかこれもったいないもんな。このまま承知いたしました。このまま兵糧の補充ができないまま壊滅するのはもったいないので、一旦マムロ城に入れましょう。承知いたしました。やるとするか。兵糧不足だな。兵糧が足りなくなってる人たちが多いな。兵糧を変えるかって話だな。そうなるとまずは治療で与えていってしまうというのが一番いいね。これで補給元がうちではなくなるので多少余裕が出るはずだ。で兵糧を購入していきましょう。まあ焼け石に水ですけどね。いやー兵糧がないな。しょうがない、もう玉砕覚悟で城攻めに入るしかないな。いやー愚策だな。ちょっと後先考えずに軍勢を動員しすぎましたね。もうちょっと少ない戦力でも容量よくやれば叩けたかなっていう感じはするけど、もう今更だな。困りました。この辺の人たちも兵糧不足になってくんだろうな。そのうち今はまだあったとしても。かしこまりました。承知いたしました。出るぞ。本当に兵糧がない。なんとか持ってくれればいいな。願望でしかないな。お任せください。かしこまりました。負ける気がしないな。敵将捕らえた。いな、遅れるな。逃げるなら今のうちだぞ。いたしました。やれ。敵将捕獲した。敵将捕獲しました。誰が捕獲されたって。味方が捕獲されました。もう勝頼とかも兵糧ゼロだからな。これ厳しいよね。お任せください。行状を始めます。報告します。いや米をくれ米を。ありがとうございました。死のうは一条。取り囲め。我に続け。逃げたければ逃げなさい。敵将。しょうがない。ちょっといくつかの部隊は帰らせるしかないな。兵糧がなさすぎて、まあ多分たどり着けないと思うんですけどね、あの目的地まで。ただもう
ほぼほぼ体勢を消したというか、もうここに至ってはおそらく南部はもうこちらに対抗する力はないでしょう。よし、養老がこれで補給されたので、次の対戦の準備に入った方がいいかな。この戦、我らの勝ちだ。敵将、捕らえたり。包囲します。敵将、捕獲した。あとはどこまで今の戦力で削り取れるかですね。南部の領地をできるだけ削り取ってしまった方が次の遠征が楽になるので。我が戦お見せしましょう。再び冬になるな。出陣するぞ。我らも加勢する。加勢いたそう。我らに打てぬ敵はありません。逃げたければ逃げなさい。敵将、捕獲した。はお任せください。承知いたしました。ちょっと戦力が足りなくなってきましたね。もう一押しっていうところまでは来てるんですが、それだけにちょっともったいないな。もうちょっと頑張れれば、もうちょっと米の配分を考えていればこんなことにはならなかったんだけどな。残りの南部の城あと5つか。そしたらちょっとなんとかしたいけど、どうだ、残りの戦力考えると残りの城が落とせるだけの兵力数があるかというとちょっとないんだよな。
小詰めの部隊をやっぱり出さなきゃダメですね。ご命令を報告いたします。収支はこのようになっております。報告いたします。人がちょっと入ってないかな。そしたら配属で与力で使わせましょう。さて、あとはうまいことやってくれれば全く問題ないんだけどな。今川との決戦に向けて着実に戦力を整えてるけど、南部も最後の抵抗を試みてきてる感じはありますね。ありますねになっちゃいましたけど、ありますね。いやーもうほんと一時はね、今川の前に滅びも覚悟したんですが、よくここまで持ち直してきましたね。自分で言うのもなんですけど。でこのまま南部を滅ぼしたら一旦戦力をすべて、回復に向けて、その後はいよいよ持って敵を追い詰めます。今川との決戦に及ぶわけですね。そしたらここからですが、いよいよ最後の総仕上げだな。斉藤さんが動いてくれないかな。斉藤さんは動かないね。動かない斉藤さんはもう帰ってもらいましょう。じゃあ騎乗する。これで南部を壊滅させた形にはなるかな。騎乗する。戻るぞ。城へ戻る。よし、今川は九州への上陸は果たせてないですね。大友が頑張ってくれてるってことを意味してるので、いよいよ南北から挟み撃ちする機会が来そうだな。敵を追い詰めよ。
ざ参ろう。表情を始めましょう。報告いたします。この辺りの内政はもう任せちゃっていいでしょう。自分でこの辺りを開発する必要性を感じないので、もはやこの段階では。いざ参ろう。敵を追い詰めます。貴様らの地獄よ。敵将、捕獲した。お任せください。で、シナンブを滅ぼしましたね。予定通りですね。さあ、では、本拠地近辺の戦力の回復状況を確認しておきましょうか。これで観音寺とかも完全に回復しきってますね。じゃあ、いよいよ今川に対して反旗を翻していきましょうか。ここまで長かったな。そうすると地業を与えておきましょう。まあ、ここを改めて統治する必要があるかというところはありますけどね。函館を。で、戦略ですけど、まずは何と言ってもここ金ヶ崎城を取って、でもう一つこの亀山城、長島城ですね、を取って今川を南北に分断させる、まあ、これが最初のステップになるかな。で、北条にも攻めていってもらい、主に、小野家としては三河、あとは越前あたりを攻略していって、なんとかこの琵琶湖近辺で今川に対して対抗していくというところになりそうですね。おー、ただここはかなり苦戦強いられてるな。いよいよ今川勢が九州に上陸はしてますね。なので一刻も早く戦っていかなきゃいけないな。じゃあここで、各国の勢力見ていきましょう。まずは大友家が50万兵力ですね。今川が170万で、北条が70万で、我らは66万なので、まあその今川に対しては大友、北条、そしてこの小野が組めば十分に対抗できそうな、そんな感じかな。で、拠点数でいうと小野が65でしょ、今川127、まあ倍近いか。ただこっちはもう北に戦力を振り向ける必要がないので、今川としてはね、半々、
九州方面とこの小野家に対しての方面で半々に分けなきゃいけないと考えると、十分に勝機はあるんじゃないかなとは思います。けどね、さあどうなるかというところで、今回はここまでにしてですね、次回いよいよ今川に対して同盟を破棄、反攻作戦を開始していきたいと思います。というわけで今回はここまでにしたいと思います。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですねツイッターの方で動画の収録状況と、あとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。